どうも何度も撮り直してます。これ3回目の説明になるんですけど、前回これウッドガスストーブで、お米を炊いたんですけど、数日前実は3つ持っててですね、自分で作ったウッドガスストーブ、初代がこれになって、6、7年前かな、青虫畑の岩木さんっていう方に作り方を教わって、ずっと長年愛用してたんですけども、ボロボロになって、でそれで去年この2号機と3号機を作りました。で2号機がすごい性能がいいんですけど、口が狭いんでですね、今回この3号機を使おうと思います。3号機で、しかもこれこういう構造です。ペンキ管が2枚重なった感じの構造で、今回は炭を使って、今までウッドガスストーブで炭を使ったことが多分なかったと思うんですけど、うまくいくかわかんないんですけど、炭を使って、肉を今日はこのスーパーで買ってきた359円の安い肉を焼いてみようと思います。その後余力があれば焚き火もします。おお、暖かい。じゃあちょっと炭を入れてみます。まあ普通にうまくいくとは思うんですけど、全く問題ないです。ちょっと見てみます。まあ二次燃焼はなってないのかな。ちょっと待ちましょうか。二次燃焼始まる。やっぱじわっと二次燃焼きてますね。映るかな、ちょっと。こんな感じで映ってますか？横の穴から炎が出てるの分かります？少ない燃料でですね、結構な火力が出せる特徴、そういった特徴のあるものなんですけど、これで今から肉を焼きます。本当は芸能人のひろしさんが使ってる鉄板があったらいいんですけど、ちっちゃい鉄板しか持ってないんでですね、今日は網で焼きます。もう油も引かずにそのままいこうと思います。よし。
番下の子がですね、もう YouTube の撮影が大好きでですね、今来たがってて延々泣いてるんで、ちょっと呼んできますね。すごいいい匂いがしてきました。ちょっと塩をかけましたね。いい匂いがしてきたね。ちなみに塩はクレイジーソルトです。どうもいいですね。あと久しぶりにアヒージョも二次燃焼がなくなった。ちょっと原因は分かんないですけど、二次燃焼なくなりましたね。ちょっと微妙にあるな。全然でもいいですね、これ。炭はありですね。すごいね。全然炭で焚き火。どうした？ねえ、いいね。エビ入れらなきゃ。ね。よし、もうひっくり返してみようか。ね。ちゃんとして。エビ入れて。お肉ひっくり返します。おお、すごい。美味しそう。美味しそうね。すごい美味しそう。そうね。本当は芸能人のひろしさんが使ってる肉厚の鉄板があればいいんですけど、僕が持ってるのちっちゃいやつしかないからですね。できたかもね。ちょっと食べてみる？ねえ、ちゃんとして。急いで急いで。はい。食べてみる？美味しいかもよ。美味しいかも。ねえ。美味しいかもね。
よし。暑いからね。ハンバーグじゃない。ハンバーグじゃないけど美味しいよ。暑いかも。いただきます。いただきます。めちゃくちゃうまい。何ですかねこれ。いつもの数倍美味しい。なんだろう、環境ですかね、このロケーションが美味しくさせてるのかな。美味しい。めちゃくちゃ美味しいです。ではでは。美味しかったね。アヒージョが絶対美味しい。パンにつけて食べます。これはもう何回もやってると美味しいです。間違いないです。ではでは。それでは、笑うと泣けよアップ動画スタジオ、最後までご視聴ありがとうございました。チャンネル登録もよろしくお願いします。